皆さんやっぱり金が一番いいんですけどあのメダルも欲しいし金が一番いいのは分かってるんですけど、あの自分のために投げれるようにあのしっかり準備していきたいと思います。じゃあ次、はい、右手ムービーさん右手で準備お願いします。ありがとうございます。あと少しです。この辺お願いします。みんなで応援してますのでぜひ頑張ってください。皆さんも応援しましょう。こんなにもたくさんの方々に集まっていただいてこんな会をあの素敵な会をあの開いてくださりありがとうございます。と、まあ、正直今シーズンまだ自分の納得いく投擲ができてない中であと1ヶ月でパリのオリンピックを迎えるんですけど、あのこれからの1ヶ月本当に悔いなく全部やりきった状態でパリに臨めるように、うーんパリでもあの悔いなく競技できるように頑張りたいと思います。こうやって皆さんに応援してもらえて今、オリンピックに向けてワクワクもしています。ただ一方あの正直自分でもびっくりするぐらいドキドキもしています。ただこのドキドキっていうのはあのなかなか人生で味わえることのないことだと思っているので、そこはあのプラスに捉えてあの楽しみたい、オリンピックを楽しみたいなと思っています。そして、パリオリンピックでは個人戦団体戦ともに金メダルを目指していますので、金メダル2つ持って帰り、皆様に見せられるように、頑張ってきますので応援のほどよろしくお願いします。本日はありがとうございます。パリオリンピックでは決勝進出そしてメダル獲得を目指して残りの期間でしっかり体を仕上げてパリの舞台で最高のパフォーマンスができると思いますので応援よろしくお願いします。行きましょうか。行きますか。